papilles vers les yeux. Venez on vit, venez on respire, venez on les emmerde, mon ton propre esprit. Venez on rit, venez on s'aime, venez on prie, venez on rêve, venez on pille, venez on règne, venez on nique tout. はいどうも皆さんこんにちは。今回なんですけど、タイトル通りフロントリバー、これをレクチャーしていきたいと思います。この動画ではフロントリバーを行うために必須のエクササイズ、5つのエクササイズを細かく分けてレクチャーしていきます。フロントリバーをまず行うために必ず必要になってくる筋肉っていうのが体幹、この筋肉と広背筋、背中の筋肉です。この2つっていうのは必ず必要です。懸垂ができる方でも体幹がない方はフロントリバーは止まりませんし、体幹が強くても背中の筋肉がねしっかりと発達してない方っていうのはフロントリバー飛ばれるようになりません。この5つのエクササイズっていうのはそのね体幹と広背筋、この背中の筋肉っていうのをしっかりと鍛えられる、フロントリバーで必ず止まれるようになれる筋肉をつけるためのエクササイズですので、しっかりと、ね、皆さんもね1つずつやっていきましょう。まず1つ目のエクササイズは腹筋です。こんな感じでぶら下がってもらって90度になるように足を曲げてください。こういう感じ。この時に厳しい人は膝曲げてもいいです。腰の角度を90度にして止まれるようにしましょう。このように腹筋を鍛えるにも足を上げてキープさせるっていう腹筋のトレーニングっていうのがかなり有効です。まずは20秒頑張りましょう。次にこれも腹筋のトレーニングなんですけど、腹筋を鍛えながらしっかりと背中の筋肉が鍛えられるエクササイズになっています。この L シットっていうのと2つ目のエクササイズドロップヒップスっていう、このねエクササイズができない方っていうのはしっかりとこの2つをまずは重点的に行うようにしてください。コツはしっかりと背中をまっすぐにしてお尻だけを動かすことです。逆さまになった時もしっかりとまっすぐな状態からお尻を落として上げる、お尻を落として上げる、これを意識して練習を行ってみてください。2つ目のエクササイズを行う時にここのね背中の筋肉っていうのがきついなって少し思われる方、これはね大正解です。なんで背中の筋肉も使いつつ、そしてお腹の筋肉を鍛えられるように頑張ってみてください。この2つのエクササイズができる方っていうのは膝を曲げてしっかりと逆さままで上がっていくことっていうのが可能になってくると思うので、ぶら下がった状態から逆さまになりましょう。膝を曲げてもいいんですけど、腰は伸ばした状態でしっかりと背中の筋肉を使って逆さままで上がれるように頑張ってください。そして上がった状態からどちらでもいいです。片膝を曲げていただいてゆっくりとね地面まで下ろせるように頑張ってください。この時に使う筋肉っていうのも背中の筋肉、そして体幹です。ゆっくり下ろす技術っていうのは体幹の筋肉よりも背中の筋肉っていうのを重点的に鍛えるトレーニングになっていますし、しっかりとね背中を使ってるなって感じながら下ろしていってほしいので、それをね意識しながら下ろすように心がけてください。ドスーンって勢いよく下ろさないように、しっかりとゆっくりゆっくり力を使いながら最後の下まで下ろせるように心がけましょう。この3つのエクササイズができる方っていうのはようやくねキープ、このね練習をしていきます。これをね頑張ってね10秒から20秒の間キープできるように頑張って練習してみてください。しっかりと背中の筋肉を使う、そして体幹に力を入れてバーを押し込んでください。バランスをとって止まりたいので、ここからバーが真ん中にあってバーがしっかりと自分の中心に来るところまで押し込んであげないとバランスっていうのは取れません。なのでしっかりと自分の体の真ん中にバーが来るぐらいまで押し込んでください。この4つのエクササイズができても、この5つ目のねエクササイズができない方っていうのはかなりね多いと思います。でもこの5つ目のエクササイズ本当に重要になってくるので、ちょっとね皆さん頑張ってみてください。難しい方っていうのは膝を曲げて行ってもいいですし、片膝曲げてもらってもいいので頑張ってやってみましょう。この5つ目のエクササイズの注意ポイントとしては、腰を曲げないでしっかりとバーを押し込んで後ろに倒れてください。一度まずここからフロントリバーの形まで押し込んで戻しましょう。腰がこうやって曲がったりとか肘が伸びきらないで戻しちゃう人っていうのは、これはねフロントリバーの力全然使ってないので、正しい姿勢でフロントリバーが止まることっていうのが難しくなってきます。なのでまずはしっかりと正しい姿勢でまっすぐ押し込んで戻す、まっすぐ押し込んで戻す、これをね心がけて行っていきましょう。フロントリバーなんですけど、姿勢さえ正しい姿勢で行っていただければ、膝が曲がっていようが力っていうのは少しずつですがついていきます。正しくない姿勢で行っているといつまで経っても何年経ってもフロントリバー止まるようになりませんので、まずは正しい姿勢で短い秒数でもいいですし、膝
曲げていただいても全然構わないので行うように心がけましょう。それではね、今回なんですけど、フロントリバーを行うために必ず必要なエクササイズ5つをご紹介させていただきました。そしてコツ、しっかりとバーを握るっていうのと、バーを体の中心まで押し込んで肩を倒す、このね2つが、重要なポイントかと思います。この2つをね頑張って意識できるように皆さんもね心がけてください。ではね、最後にもっとね体操選手シルクドソレイユアーティスが教えるフロントリバー講座でした。それではまた皆さんね、次回の動画でお会いしましょう。さようなら。